に続きたまえ。おや、鹿之助の姿が見当たらないようだが。こそこそ。ビビるんじゃない鹿之助。おやっさんがいなくたって僕だけで族の一人や二人。下にシカとされたのだね。ああ冷たい風が来たよ。今のうちに猿がいい。気候が強いならね。あれがアマゴの自由勇士。キャツラを全員倒さねばこの地は落とせぬということか。ヤツの疲れ衰えるはずだ。その兆しを見逃すな。連戦連勝ってか。さあうまくいくもんかね。俺たちが苦戦したあいつをこうもあっさりと。みんな安心してください。神様は僕が必ず見つけ出します。それにしても先ほどの衝動は一体何だったのか。我が輩を紳士と認めたなら後に続きたまえ。おい鹿之助のやつはどうした。今おやっさんが完了中です。見習いだってのに無茶しやがって。魔法結界発動。なんちゃって。アマゴは砂と共に育った。我らの自由はここにある。お願いします。鹿之助を無視しないでやってください。とことんコンコンコン。アブトがなければ即死であった。皆さん残念。悔しそうな顔。いつか一人前の武将に、下手に。三代様のお名前は義満じゃない義明だ。人には見えてんのぞ。お前ら一人一人の動きがな。引きずり込んでやるのさ。俺たちの砂の世界に。キツネが尻尾を振るときは方向転換のときだけだよ。あったー、下手人を捕まえた。でも春様はいずっと。さっき鹿を見たような気がしたんだけど、こんなところにいるはずないよ。キレのいいを狩るキツネ。やりゃいいんだろうが。壁の位置が変わっている。贈り物にお金をかけてよかったね。
誰にも腰抜けなんて言わせない。それがしの指揮を信じよう。きっとうまくいく。なんでそんな怖い顔して。これはこってり絞られるぞ。おやっさん、ほどほどにな。これ以上怒られるのはごめんだ。どうやら拙者もこの戦場にて進化せねばならぬようだ。おい、そら、もっと骨のあるやつはいねえのか。ああ、僕、負けちゃったんすね、あっという間に。重勇士も残りわずか。もう一押しですぞ。切り開け、何としてもなさねばならんのだ。鹿だてらに、おやっさんも頑張ってんだ。気合い入れるぜ。我らが影武者戦法、駿河でも流行っている。一人の武人として尊敬の念を抱かずには折れませぬ。これほどの戦に立ち会えたこと、感謝せねばな。すいません、おやっさん、一人で勝手に出撃しちゃったりして。でも僕、早くみんなに認めてもらいたくて、おやっさんに頼らなくても戦えるんだって。あのつぶらな瞳、やっぱ絶対いたよ。しか今日はなんともご機嫌な戦組だったね。するのは我らがヒゲを叩くして眠れるのは三大様のおかげ。結局のところ敵か味方かよくわからん。今が攻め時でございましょう。いざ。俺は皆から愛されている、故に無敵。幾千もの夜と孤独がむせびなき砂の防壁は生まれた。皆の者、ここは一つ拙者に任せい。諸君、我が輩の手引き書の通り、手段を選んではいけないよ。承知。誰か勝利の玄米茶を入れたまえ。俺たちも砂の無限郷へと消えていくのか。今度こそ僕たちの出番ですね。よし、行きましょう、おやっさん。我が軍と怒涛の進撃、もはや止められまい。何やってんだ、畜生バラ。素敵紳士の超絶やぶれかぶれ。バラバラだ、痛いか。今のあの方を一言で表すならズバリ乱よ。
口を開けろ。そこは差し上げよう。代わりにあそこの陣をいただきたい。今夜は我が輩布団でぐっすりだね。やりゃいいんだろうが。おやっさんと一緒なら一人前以上に戦えるんだ。怪しすぎる人物は犯人から外す。推理物語のコツっす。立派な鹿だね。いい献上品になるよ。思い知ったかい。ズルから始まる正義もあるよ。おやさん、ある、わかったぞ。どうかね、下手人の正体は蜂だよ。すごくて賢いキツネだよ。こいつは痛えよ。素敵な紳士は大人気。我が輩の決断が乱世を動かすと言っても過言ではないね。おいっちに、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 